どうもお久しぶりです。今日は台風18号が来ているということなので、すごいもう雨が強いんで、雨の日ということで動画を出したいと思います。防水板のためにジップロック入れてるんで、ちょっと画質がちょっとピントが合ってないのはすいません。今日ガチの格好なんで、もうわかります。これ水着履いてます。水着のガチ格好でこれで臨んでいきたいと思います。この格好でこのガチ格好で今はだいたい夜9時くらいですかね、外に出たいと思います。危ないよね、やばい。待って、これやばいって絶対。格好がやばい。格好がやばいし。いや、わからない。こんな完全変質者やん。絶対やべえ。人見られたらやばい。俺は僕は今縮んだ。これ大丈夫か。これ完全変質者だけど、完全に変質者になってます。大丈夫ですかねこれ。もしこの格好で俺は台風にこの水着の格好で泳いでみた的な動画を出してみたいと思います。いや、ちょっと人目が気になりますね。これ人目が気になりますね。大丈夫なのか。風が強い、本当に風が強い。やばいやばいやばい。マジで恥ずかしい、マジで恥ずかしい。こんな露出気味やったの。やばいやばい、待って待って、やべえ。